はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。今回はチューハイです。愛のスコールのブルーソーダサワー。数量限定となっております。アルコール度数 4%。となってまして、原材料が、乳などを主要原料とする食品と、ウォッカと糖類と炭酸と香料と酸味料と、安定剤と青色1号。青色1号って久しぶりに聞いたな。もうむしろ着色料でいいんじゃないの？わざわざ青色1号まで、書いてあるけど。おー、すごい。なんかガリガリ君のソーダの色。ガリガリ君ソーダ味の色ですね。ああ。ガリガリ君のソーダ味の色。すごい。綺麗ですね。よいしょ。お、すごいな。かあ、こんな色。はい、それではご唱和ください。乾杯。これなんだ？ブルーソーダサワーなんだけど、全く、普通のスコールのじゃ普通の愛のスコールのサワーと何も味が変わんないですね、これ。目をつぶって飲んでみると、これ、ただ青色1号を使ってるだけなんで、目つぶってみると、あれ？何も違わねえぞって。これ何が違うの？何が違うの？これ。ありました。この愛で青春をもう一度。甘酸っぱい味わいとキレの良い後味はそのままに、クーリングフレーバーを使用したスッキリとした飲み心地。暑い夏にぴったりの爽やかな美味しさを今だけ。と書いてあります。何が違うか全然わかんない。これ飲み比べたらあれなのかな？違いわかんのかな？わからん。何が違うのか全然わからん。なんだろうな。まあ、ソーダの味、ソーダの味なのか、これ。あれなのかな。スコールって、でもあれだよな。ん？スコールってこういう味だったよね。もともとソーダみたいな味だよね。あ、ガリガリ君みたいな感じ。ソーダ味。でもソーダ味って言ってもぶっちゃけた話。ソーダ味って、三ツ矢サイダーみたいな味。なんか違うのかな？
あれ、もしかして、気のせい、ああ、もしかしたら、あれなのかもしんない。これ飲み比べれば全然違うかったわ、みたいな感じなのかもしれないですね。うん、まあそうだ。うん、でも普通のスコールも、スコールサワーもこんな味だった気がするんだけどな。これ多分ね、あのね、色にね、惑わされたりするんですよ、人間って。うん。意外とね、色にね、味覚が騙されるときあるから。え、なにこれ？札幌チューハイ 99.99 クリアドライだって。8月28日発売。2段階の、白樺炭ろ過で、磨き上げた純度 99.99 の、高純度ウォッカを使用した透明感のあるチューハイです。アルコール度数 9%。へぇー。すげぇ、99.99 だって。すげぇ名前だ。レモン味とドライ味。ドライ味があるみたいですね。あ、これちょっと、あれだな。ちょっと飲んでみたいですね。あと、札幌すももネクターサワー。白桃とすもも。だって、これちょっと飲んでみたいな。これまだ飲んでない。見たことない。あー、アルコール度数 3% じゃん。いらねえよ。あ、これも飲んでない。札幌辛口男梅サワーって俺もまだ飲んでないな。見たことないの、これ。飲みたいんだけどな。結構まだ俺飲んでないやついっぱいあるぞ。愛のスコール赤リンゴサワーだって。うわ、これも飲んでみたいな。でもあれだな、これな。夏に飲むとこのさ、ブルーソーダサワーさ、結構ってかかなり甘いんで、なんか喉乾くな。これは喉乾くぞ。もうなんか、もう喉乾いてきた。これ夏に飲むもんじゃないんじゃないの？こんな。夏ってしかも今年なんてクソみたいな暑いでしょ？このクソ暑い中こんなさ、お前甘ったるいのさ、飲める？これ。きついな。ちょっとあれなんかな、これな、これやっぱり、スコールのブルーソーダサワーってこれ、ちょっとソーダの香料が入ってるのかもしれないね。香りがな。でもほとんどわかんねえよ、これ。とりあえず愛のスコールのサワーはさ、アルコール度数 4%、ちょっと低いんで、1% 上げて 5% にしてくれよ。うん。そうすれば割と、酒として見れるからな。
これほとんどジュースだよ、これ。アルコール感の、あれもねえや、かけらもねえや。うん。アルコール感のかけらもないっすからね。コク、あ、コクはあるな。コクはこの、舌にへばりついてくるレベルの。甘みも実に強い。香り。うん。これ夏に飲むもんじゃねえな、これな。うん。甘すぎる。甘すぎて、この、まったりとしてて、しかも普通のスコールと大して変わらないってきた。まあ、目つぶれば多分あれだぞ。あれ、普通の愛のスコールのサワーと同じだぞ、これ多分。4533です。ご視聴ありがとうございました。